ジャパン、すごい日本と世界のニュースへようこそ。今回はジェラのガス電権益取得についてお話ししていきたいと思います。久しぶりに資源に関する大きなニュースが飛び込んできました。これ本当にすごいのでぜひ最後まで見てください。日本はエネルギーにおいて常に他国に大きく依存する厳しい立場となっています。近年は太陽光や風力発電などといった再生可能エネルギーが注目されていますが、それらは決して安定したエネルギー源とは言えず、さらには日本は再生可能エネルギーに適した環境ではないこと、太陽光パネルや風力発電のモーターの原材料などは中国が資源を抑えているということなどから、経済安全保障の懸念も浮上しているところです。そのためエネルギーに関しては様々な発電方法を組み合わせて社会に必要な電力を供給するマルチミックスが望ましいとされているわけですね。そんな日本の2022年度時点での電源構成を見ていくと、石炭火力が 29.7%、 液化天然ガス LNG が 30%、 石油火力が 2.9%、 その他の火力発電が 7.7% で、火力発電が 70% ほどを占めているわけです。太陽光は 10.6%、 水力が 7.7%、 原子力が 5.3%、 バイオマスが 5.1%、 風力が 0.9% ときて、地熱が 0.3% となっています。また近年では海洋資源のメタンハイドレート開発にようやく日本政府が動き出してきているところですが、すぐに十分な量を採掘できるかというと、そう簡単な話でもありません。日本は現在海外から輸入される石油、石炭、そして天然ガスといった化石燃料にエネルギーに関して大きく依存しています。原油は中東地域に約 90% 依存していまして、天然ガスや石炭においても中東地域やアジアなど海外からの輸入に頼っています。特にロシア・ウクライナ問題以降、世界のエネルギー事情は一変してしまい、エネルギー面においてもサプライチェーンを分散してリスクを抑えなければならないという流れとなり、特定の国に極端に依存しないように日本も調整しているところなんですね。そんな中、非常に明るいニュースが入ってきました。国内発電最大手のジェラが2月23日にオーストラリアのガス田の権益を取得するという極めて嬉しい発表をしてきたんです。今回はこのジェラのガス田権益の取得について見ていきたいと思います。このチャンネルでは日本を応援する立場から、日本や世界の興味深いニュースを中心に様々な情報をお届けしています。こちらは当チャンネルから発信した動画の代表的なものになります。こうした情報に少しでも興味のある方や日本が大好きな方は、忘れないうちにチャンネル登録お願いします。では行きましょう。オーストラリアの石油ガス産業をリードするウッドサイドエナジーは2023年2月23日に重要なビジネス展開を発表しました。同社は液化天然ガスプロジェクトスカボロにおける非酸化権益 15.1% を日本のエネルギー企業ジェラに売却することを明らかにしてきたんです。ジェラもまた同様の発表を行っていまして、この取引はおよそ14億ドル、日本円にしておよそ2100億円の規模に達する見込みで、オーストラリアと日本のエネルギー産業における重要なマイルストーンとなることが予想されます。この発表に先立ち、ウッドサイドは2022年8月にスカボロプロジェクトの参加権益 10% を LNG ジャパンに対して5億ドルで売却することを公表していました。これらの売却が完了すれば、ウッドサイドが保持するスカボロプロジェクトの権益は 74.9% にまで低下します。しかしウッドサイドはプロジェクトの主要オペレーターの地位を維持し、2026年の生産開始を目標に引き続きプロジェクトを推進していく計画です。ジェラは権益を取得したガス田から年間120万トンの液化天然ガスを調達し、日本での火力発電に使うということです。天然ガスは発電量あたりの二酸化炭素排出が石炭よりも少ないため、脱炭素までの移行期に必要なエネルギーとして需要が根強いと判断したそう
想で今回の動きに踏み切ったということです。計画通りにいけば2026年に生産を開始して20年間ほど LNG を引き取るということです。この量の天然ガスがあれば日本の274万世帯の年間消費電力を賄える規模でして、2021年における日本の世帯数は5360万世帯ですので、日本の全世帯のおよそ 5.1% を賄えるわけです。いまいち実感が湧かないかもしれませんが、エネルギーという国家の喉元にも等しい部分に懸念を抱える日本にとっては本当にものすごく大きいニュースなんです。ジェラの今後の動きとしましては、オーストラリアの規制当局からの許認可を受けた上で、2024年後半にもウッドサイドエナジーからの液化天然ガスプロジェクトにおける権益の取得を完了させる見込みということです。この取引のための資金調達は借り入れを含む複数の手段によって行われる予定でして、ジェラによる海外ガス田権益の取得としてはこれが過去最大の規模を誇ります。しかもこれだけではありません。もう一つ非常に明るいニュースがあるんです。実はジェラはこの取引とは別にウッドサイドエナジーとの間で2026年から10年間にわたり年間40万トンの LNG を購入する契約を結んでいるんです。これもまた素晴らしい動きですね。そんなジェラは脱炭素社会への移行を視野に入れて、現在の火力発電の削減と再生可能エネルギー発電へのシフトを図る戦略を立てています。特に洋上風力発電などの再生可能エネルギーを今後の主力電源と位置づけているということですね。しかし先ほどもお伝えした通り、再生可能エネルギーの発電は不安定な面も目立ちます。気象条件や時間帯によって出力が変動するためでして、顧客への安定した電力供給に課題を抱えています。この問題に対処するため、ジェラは従来の火力発電の中でも特に環境負荷の高い石炭火力発電の削減を目指しつつ、よりクリーンなエネルギー源とされる天然ガスの利用を拡大する方針です。天然ガスは出力の安定性が高く、再生可能エネルギーとのバランスを取りながらエネルギー供給の安定性を保つための重要な役割を担っています。このような背景からジェラは液化天然ガスプロジェクトへの投資を決定し、将来に向けたエネルギー供給の安定化と環境負荷の低減を目指しているわけですね。私たちの日常生活が安定して維持されるためには、エネルギー問題と食料供給の問題が極めて重要であり、これらは生活基盤を支える二大柱として無視することができません。特にエネルギーは私たちの生活のあらゆる面で使用されており、その安定供給は経済活動はもちろん日々の生活の質にも直結しています。このような背景から日本におけるエネルギー関連技術の開発やメタンハイドレート開発の動向、そして今回のような権益獲得の動きというのはしっかりと注視していきたいところですね。今後もまた何か動きがありましたら情報を発信していきたいと思います。というわけでご視聴ありがとうございました。グループチャンネルアジア情報局では少しコアな観点で中国経済や社会の実態をお話ししていまして、サブチャンネルジャパンさんのお話では日本の観光地巡りなどしていますので、概要欄からぜひ見に来てください。この動画が面白かったという方はチャンネル登録、コメント、グッドマークお願いいたします。それが何よりのモチベーションになります。ではまた次の動画もお楽しみに。バイバイ。